避難所に行けず、寒さと不安で押しつぶされそうに。そんな時、家の中で温かいスープを一口。でもその前に一番大切なこと、換気を徹底してガス臭くない。よし、確認をしてるから安心だね。災害時、温かい食事を安全にとるために、コンロは安全確認後が鉄則。あの日あの時これで助かった。あなたの体験談もお聞かせくださいね。